久保さん、ちょっと時間の話が出たんで、これね、いい言葉だと思うんですけど、人生とは、こう堀江さんにね、人生とは言葉にするとどうですか、堀江さんみたいな。聞いて意味あんのって言われたんですけど、このデール・カーネギーさんっていうね、デール・カーネギーさんっていう人はね、この人生とは説いてるんですけど、人生とは、今日一日のことである。終了です。いいっすね。人生とは今日一日のことである。これはね、まとめましたね、カーネギー。カーネギーまとめてきたね。人生とは今日一日のことであると。いや、カーネギーまとめてきたね。素晴らしいと思います。これで結構極論かな？こうすげえ極論かなっていう。意味あんの？そう。意味あんのという一日ですね。今日生きて意味あんの一日ですね、人生ですね。 まあね、僕はね、また久保さん、すみません、お酒飲みました。なんか久保さんがね、いや、お酒買いに行かないといけないじゃないですか、みたいなあったんですけど、いや、お茶とか水とかも買うやん、みたいなね。まあ、ツッコミ入れますけど。え、回復しないといけないじゃないですか、と。いや、そんな飲まなきゃいいんじゃねえか、みたいな。それはね、回復しないといけないぐらい相当飲むとね、次の日ね、あれですけど、僕ね、あんまり飲めないからそんな飲まないんですよ。だから、全然普通なんですよね。なんだ、朝とかも別に。その影響ないですよね。多分、久保さんは昔あれじゃないですか。そういう飲み屋さんで、ね、ちょっといっぱい飲みまくったんじゃないですか。いっぱいいろいろと。僕、キャバクラとね、久保さんの方が、そっちの歴はすごいあると思うんですけど、ね、なんか僕は、嫌いなんですよね。嫌いっていうか、まあ、お酒そもそもあんま飲めないんで。だから飲めないから、逆にいいっすよね。いっぱい飲めちゃうと、ね、そういうお店も好きだろう、好きというか、まあ、いても飲めるしね。だから僕はありがたいことに飲めないから一杯で、いいんですよ。一杯で。まあ、調子がいいと2杯いきますけど、まあ、でも、アッパー2杯ですね。そう。だからまあ、ね、なんか、水飲んでうめえとか、お茶飲んでうまいとか、まあ、それと別に飲み物ってアルコール入ってるだけですから。まあ、人それぞれのね、その無駄か無駄じゃないかっていうのは人それぞれ違うので、あれだと思うんでいいんですけど、まあ、どんな無駄をしようが、どんな無駄に生きて、無駄じゃないことをそぎ落としたとしても、まあ、一日は一日ですからね、一日をどう生きたかっていう、その人それぞれの、あれですよ。ね、久保さん、ちょっとね、この前、鍵山さん出したじゃないですか。このホテルにね、入った瞬間ね、いました。いや、こうホテルに、まあ、たまにね、アパホテルとかは、アパホテルの創業のアニメの本とかは、まあ、必ず置いたりとかしてるんですけど、このホテル、なんと、ボンジ徹底の鍵山さん。この前話題出したら、ビビりましたね。僕はね、初めてですね、そのホテルに、このボンジ徹底の鍵山さんがこう飾ってあるっていう。いやー、なんか持ってるなーと思いましたね。稚内グランドホテル。入った瞬間なんかこう置いてあって。ボンジに徹せよって この前鍵山さんの動画撮ったらみたいな。性騒動50年。平凡なこと、非凡に実践し、会社業界を変革させてきた。いやー、ちょっとなんか持ってますね、僕は。はい、ということで、今日というね、人生が今日はまた始まりますけど、頑張っていきましょう。いってらっしゃい。